遠藤、今の私たちにはその歓喜のほどは想像するしかありませんが、獄中で体得したことに間違いがなかったことをその時一層確信されたのですね。池田、その戸田先生の確信があればこそ、ご本尊根本の信心が学会の中に確固として築かれたのです。学会の大発展の原点です。先生は透徹した眼で全てを見通されていた。小手先は一切通用しない。だから体当たりでぶつかるしかなかった。それに必ず答えてくださる先生だった。年を経るにつれ、戸田先生の凄さを改めて実感してならない。身に染みて分かってくる。例えば、多くの宗教は聖地巡礼のように、宗祖ゆかりの場所を特別の地として崇める。大聖人で言えば、流罪の地である伊豆や佐渡、方南の辰野口や小松原、また活躍された鎌倉、生誕の地、その他身延、池上などの地があります。しかし戸田先生はそれらの地を聖地とするのではなく、どこまでもご本尊根本でいくべきであると教えられた。ここに戸田先生の偉大さがある。ご本尊を強情な精神で拝するところは、いずこであれ、それが最高の聖地である。そこが国上であり、霊山であり、宝刀が立つところだからです。ここ重要なところですよね。確かに。あんまり創価学会員って行かないじゃない、大聖人ゆかりの場所。いや別に行ってもいいですけど、それは観光としてというか全然行ってもいいんですけど、重要視は、重要視はしてるか。してるけど、聖地とか、崇拝、パワースポットみたいな感じでもなんかそういうのでもないわけですよ、そうですよね。捉え方としては、そこに行かないと功徳は得られないとかいうふうに思っちゃうでしょ。そうじゃなくて、その海外の人たちどうなるんだって話になるし、そうね。でもそれをやってるのは日蓮宗とか日蓮聖宗とか、日憲宗みたいなことになってくるんでしょうけどね。イスラムやね、キリストも聖地巡って血流してますからね。聖地の取り合いとかになっちゃうとね、おかしな話になっちゃう。実質のところです、我々の自宅の仏間ですよ。そこが最も崇高な聖地であって、パワースポットなんだ。あら、世界平和が完了しちゃいましたけど。東大元暮らしでございます。なるほどね。本当や。大聖地はもう目の前にございますで、隣にございますっていう話です。すぐそこやった。ありがたい話や。そうなると世界各国の人たちも平等に聖地を味わえますよね。当たり前ですけど、土地を取り合うこともないし。うわ難しいけど、それを理解するっていうことが大事っていうのは分かるけど、でも難しい。そうだね、コツコツそれを理解する人を増やしていくというね。学びましょう。これこそが真の平等であって、平和につながることだと思いますよ。そうね。聖地をどこにするか、これでやっぱり平和か戦争かがなんか決まるような気がする。スタッブライアン・ウィルソン博士、国際宗教社会学学会元会長は、ある特定の地を聖地としてそこに行かなければならないとするような宗教では世界宗教にはなり得ないとも言われたそうです。言われた通りですよな。あららら、フラグ回収しちゃった。回収です。池田、その通りです。今ここで永遠なる国上の儀式に連なれる。我が身に、我が生活に、我が家庭に宝刀を光らせていける。これがご本尊の素晴らしさです。どこまでも身近です。現実です。国営は前後の霊山へ、霊樹線での絵座と違って時空を超えた世界である。歴史的な特定の時、場所ではない。だからこそ、いつでもどこでも国上につながることができるのです。国上の儀式を表したご本尊を拝することによって、私どもは今永遠なる宇宙生命と一体になり、ここで全宇宙を見下ろす境外を開けるのです。その意味で日々の言語正題は、宇宙飛行士が宇宙空間から地球を望むよりももっと壮大な生命の旅と言えるのではないだろうか。今地球の眺めてる位置にいますが、全宇宙を見下ろす境外ですよ。もう果てしないですね。どうですか、飛んだっしょ。このビジュアルがまさにここでちゃんと回収されましたね。いやもう全宇宙ですから。これ地球なんで全宇宙を見下ろす。だからこんな状態、こんなんじゃないですよ。もっともっと高いところです。そうか全宇宙だもんね。これ地球だもんね。
望むよりもって書いてあるからこれは宇宙飛行士のもう見てる景色ですよ、わーおすげえ飛んだっしょ。本当に飛んでるやん本当に飛んでますやん。さあ難解な内容でしたが、まあ一応ね、噛み砕きながら咀嚼はしながらやってきたつもりですけども、はいまあそれでもね回収しきれないところはちょっと一回読み流すけど、はい一旦どうでございましょう。今日の内容でした。はいまあ胃もたれしてますでしょうね。胃もたれしてますやはりそうなりますわね。うんいやでもそうですね、その見方だとか、そのなんだろう、さっきの聖地巡礼の話だとか、すごい大事ですよねこれ。本当ちょっとしたこう考え方だとか価値観をなんだろう、みんな一人一人がシフトするだけで一瞬で世界平和なんて叶えられるんじゃないかとすら思えた次第でございますが、めちゃくちゃ遠く感じるけど意外と近いんじゃないかっても感じるし、そうなんか不思議な感じがした。そう今先生言ったみたいにめっちゃ遠いんだけどめっちゃ近いっていうか、難しいんだけど実は簡単なんじゃないかっていうのがこう結構ぐちゃぐちゃな感情がこの一節っていうかね、感じることがでかいんじゃないですか。普通は世界平和って言ったらめちゃくちゃそんな綺麗事遠いお話っていうふうに思うかもしれんが、意外と近いかもって思えただけでもこれでかいのかなと思うし、大体宗教戦争とかってそんな感じするんだよな。なんか聖地の奪い合いみたいなの分かんないけど、いやでも結構大きいですよねそこに関しては。土地の奪い合いみたいな、宗教を混ぜて結局土地争いみたいな感じもするよ。ヨーロッパ史なんてもう全部それじゃないですか。領土争いっていうか、目に見えるものだけが真実っていう、そんな価値観の中生きてたのがあの世界なのかなとすら思いましたね。そういう世界を経て、じゃあ宗教聖地がある限り戦争は終わらないのかとか思うところを、こう大商人が切り開いたんですよ。素晴らしいことですよ、これは。すごいね。宗教を実践しながらも土地争いとは無縁だってことですよ。よう言ったねこの人のこの時代で。誰ですか？大商人さん。あ、大商人さんそうですよ。すごいね。どれだけ先のことを言われてるのかっていうことだから、感謝してもしきれないって話なんですよ、この宗教をしてる人はね。本当そうね。一応学会3世だけどここまで深く大商人とか、ご本尊について考えさせられたところは初めてですね。歴史的な意義みたいな、歴史的な目から見た人間日年っていう風な見方してもどれだけ偉大な偉業なし処刑だかっていうねことが分かったんじゃないでしょうかって話です。ありがたき、こんだけ目に見える土地争いで血を流すような人間ですよ。やっぱり知識だとかその辺はアップデートしていかないと、それこそ学会時代もそうですけど日々の生活一つにとってもそうなんじゃないですか。こうあるべきだっていうところに関しては疑ってかかるっていうのも一つ改善の目になるんじゃないでしょうか。想像ですね。出た。想像って変化ですからね。現状維持は創造的じゃないってことです。確かに価値を想像しましょう。想像しながら変化していきます。人類の進化のヒントがここに書かれているということでよろしいでしょうか。その通りでございます。お疲れ。おつもとぶった切った